ジャンナビリーチ、スモ。プロ雀士もやっている本格派オンライン麻雀ジャンナビ。あ、今どうするんですかね。やめましたね。やめました。やめました。はい。もう2連続トップということになりましたね。行った方が良さそうな気がするんですけど。頑張るさんとの点差が微妙なラインです、ね、でもさっきもでっかいトップだし、はい、一応枕でなくもない点差ですし、ね、3万2000円だと沈むことないじゃないですか。沈むことはないですね、うん、だからもう稼ぎ時なんで、うん、飛ばせるかっていうとそんなに飛ばせないっていうのもあって、でもここから、うん、まあ、もう一回やるともう絶対そうやつ王様続行した方がいいところまで行くんですけど、まあ堅実にって感じじゃないですか。堅、うんうん、実っていう言葉かっこいいですよね。でもなんか誠実みたいな、なんかしっかりしてるっていう感じで、でも行ってもね、良かったですしね、うん、そうですね、これ本当に微妙な点差だと思う。私は行く、私は何でも行くだいたいテンション上がってると思うんで、こんだけ上がって気をついとるわって、まあ上がれそうやろ、うん、あとはメンタル効率みたいな、もしこれで続行してまくられたらみたいなのもあるかもしれないですね、うん、だから堅実ですね、うん、まあ、へこむことはまあないんでね、うんうんうん、まあ僕はメンタル弱いって言われますけどそうなんですか、意外加藤さん強そう、メンタル。いや、そんなことないです。本当ですか、はい、強そうに見える。見せかけてるんです。見せかけだけメンタル強い、はい。こういう状況ってなかなかなりにくいから、うんうんうん、なった時にはもう、もうとことん行く方が結構、うん、はいはい、メリットあると思うんですけどね。3回戦になりました。親がグリーンさん、これ逆に4万点ぐらい、4万点台ぐらいのトップだったら逆にもうやめちゃう、やめますね、はいはい、ドラガリアンビンです。5万8000点あったらね、うん、余裕がありますからね。もうちょっとあったらもう本当に完全に6万とかだ、絶対だって倍満打ってもへこまないんだから、うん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 、でも倍満積まれるとまくられます。いや、まくられてもいい、まくられてもいいんですか、うん、確かに4万2000とかで絶対やらへん、やめますやめますってなる。そう、うん、4万5000でもやめるけど、うん、4万8000でもやめるけど、うん、5万点以上あったらそうそうそう、うん、いいかも。倍満引かれても大丈夫だったらもういくね、うんうん、3回戦が始まっておりますが、はい、てっぺんさんが良さそう。僕頑張る三角苦しい国士、まあ、でも国士あるよ。他二人はもういいシャンテン。あ、いいシャンテンなかなかちょっと厳しいな。十分系のいいシャンテンが二人。あ、かなり十分系ですね。ミスチーピンか。おおおおおおいいシャンテン。シャー初のいいシャンテン。シャー初のいいシャンテン。なんと。さあてグリーンさん、はい、ミスそのリーチ。うーん、これでもテンパったらリーチいっちゃったね。てっぺんさんはローピンを引いてローソー切り勝負。ローソーしましたね。さあパーソーも通りそうですね、これ、うん、中ソー、チーソー、トンの切りだと。これはさあこれで追っかけますか、ローピン切りで追っかけました。 あ、テンパイだ。え、青ざわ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 、よし、この、うわざわうわーざわ出ました。激しいぞ。しかもこれ白イーソーも微妙に選択あったんで今スッと切りましたけど、うん、イーソー当たりなんですよね、うん、イーソー切らないでしょ。いやでも一人の現物なんですよ。いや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 、そうは言ってもメンツ手があるからちょっと難しくないですか。でもこれ、いやいや、でもメンツ手があるから、まあ、イーソー白切りますか、うん、いやでもねえ、お見事ですよ、ね、またね、てっぺんさんからですからね、大きいですよねこれ。ねえ、デジ良かったな。これだったらもうめっちゃかわいそうですよね。なんかずっとリーチしておまけとさあ、はい、役満が出ました。2回目すごい激しい。2連勝から、2連勝のね、てっぺんさんからの役満だからまだね、はい、これ結構大きいですね、うん、展開としては面白くなりましたが、はいはい、グリーンさんはなんとかこれ浮きたいですよ ね、 そうですね、飛ばして浮きたい感じですね、うんうん、だからもう満貫上がってぐらいでね、うん、何でもいいからとりあえず上がりに行かないと、うんうんうん、
いやなかなか激しい、うん、結構ざわざわタイム出ますね、はい、今回は。これは何キロかな、難しいね。 Q1 の統一同士。あれ仕掛けなかったんですね。トーン仕掛けなかったんですかね。グリーン、はい、んグリーン、チューン、僕頑張るとかね。あ、チューン、グリーンさんか、ほらほらチューン、確かに、うん、そう、トンも、僕頑張るさんもトン仕掛けなかったですね、うん、もう、まあ、これはジャンとない形に構えたんでっていう感じですけど、ね、チートにしたいんかな。チューンは仕掛けてもよかったような気がするんですけどね。 そしてテンパイしてますね、スーピンローソーのテンパイ、てっぺんさん。あ、そうか、6000点が足りないのか。いや、足ります、チューンドアさんで足りますよ、うん、あるよね、はい、じゃあもったいないね。もう、うん、メンタルやられてきてるんですかね。はい、このスーピンが大敗、白ドラドラ、白ドラドラ、4000は5000、違う、親か、親、はい、6000は7000、はい、いや、6000ですね。5000は6000か、積み、うん、はなかった、積みもなかったですね、6000か、はい。でもこれ漫画ね、一本場なんで、うん、上がったら、出上がりしたら飛ばせれる、うん、まあ、これで積もられて飛ぶのがちょっと減ったかなって感じですね、うん、まあ跳ねまんで飛ぶんですけど、不計算はあります、不計算はありますが100点単位がないっていう計算ですね、うんうん、あ、デジ結構良かった今、うん、いやデジ、これ今の鼻で山から持ってきたのが、うん、ね、よかった、カンチーピンとパッソーですからね、うんうん、はいはい、これトップも見えますよ、うんうん、今ので。デジまで訳しましたね。え、もうなんかデジルソース長いなってなってきた。てっぺんさんはチートイを見てますね。サペー重なって、いっぱい。さ、初をポンしましたね。はい。うん、まあ、前出ないとやられちゃいますからね、もう。目いっぱい。目いっぱい。てっぺんさんまた仕掛けましたね、うん、いいシャンテンになりました、うん、太田、まあ、イーソーポンなんでもあれは本質じゃないっていうことで結構、まあ、行きやすい、まあ、行きやすいけど速そうだなって感じになってきますね、うんうんうん、ピンズが全体的に危ない。さあトイトイやと高くなった、トイトイになりました、9ピンとな、うまいこと投げたな、これうまいこと投げましたね。レースシャンポン、まあ、残ってる部分はかなり読みやすいですけどね、これもう手配的には相当読みやすくなってますけど、いやでも読みやすくてもね、まあまあ強いよこれ、なんと9ピンは、はい、なんがあれですね、1ピンもいけって感じでしたけど、今カンせずせずしてほしかったな、した方が良さそう、うん、まあ今さらって感はありますけど、ビジ入りました。さあ、でアンドチューンいそう、カンカンせず三貫とかあったりしてね、国士、国士もっと叩いてあげてよって言われてます。いや、国士ね、良かったですね。いや、国士はもう、これは本当にどこ切るか、素晴らしい。さあ、僕頑張る。支配も切りづらいですね、親に。そうですね、ウーピン、チーピン、ペー、すべて切りづらいんで、もう同窓でやめましたね。ローピン、寒い。これは吐く、厳しい、小さそう。チーソーですら嫌ですけどね、もう、うん、もうしょうがないなって感じですか。鼻ないか。これリャンゾーチューン、リャンゾーチューンは2枚か。結構街が薄いリーチなんですね、これリャンゾーチューン1枚ずつ消えてて。出てこないかったら。リャンゾーはかなり出やすい状況にはなってますよね。まあ、勝負リーチなのは間違いない感じの吐く。さあ、どうしようもう、しょうがないでしょ、しょうがないですよね、もう行っちゃいます、だってトイトイ親、青トイトイドラ、漫画あるし、まあ、降りようと思えば降りられなくはないですけど、さあ、白通った、テンパイだ、リーチだ、うわー、リーチだ、スーピンペイ、ペイは、ペイ、二山、あ、詰めました、弾道、耐えた、リーズも、1、2、3、4、5、ハネマン、リーズも5、はい、お、よかったやん、デジ、あ、さあ、これで4万点を超えての、飛ばし2着、うん、はい。でもね、この本当ね、2回ともね、はい、だってもうこれやったらてっぺんさん優勝ちゃんってなったんで、はい、てっぺんさんが大きく声沈んだのはでかいですね、うんうんうん、まあ、まだ多分てっぺんさんギリギリトップなのかな、トップですよね、多分ギリギリもっとでしょ、うん、い
やトップか。トップで、まあ、トップ黒岩さんが2位で、はい、そうですね、グリーンさんが3位かな。そうそうそう、うん、だって1回目がでかすぎるんで。まあまあでかすぎましたね、あれが。でも最後良かったって実務ってね、うん、耐えましたよね。耐えました、耐えました。いや本当に耐えたっていうのは、うん、そういう、本当にそんな感じじゃないですか、ね、うん、後半につながりますね、これ。いやでもちょっとディスろうと思ってたんですけど、普通に何やろ、いいマジで、いや違う違う違う、いいマジで結構リーチとか売ってたのに、うん、バイマンとかある時上がれてなかったから、ちょっとデジかわいそうやった正直、うんうん、いや本当に普通に、うん、あのなんかちょっとこう肩の力抜けたような感じしましたね、うん、なんか、うん、今初めついてなさすぎて、はい、ちょっと、いやいや、ちょっとやっぱり緊張感がね、うん、見えてましたよね。さすがにデジは酒飲んでないですよ、震えはアルチューじゃないと思います、別に私だけです、アルチューは、はい、震えてるから酒飲んでリラックスしろって言ってるんじゃないですか、うん、あーなるほどね、わかんない、ほんのり赤い、うん、デジ赤井さんが、え、私デジルトじゃなくて赤井さんがほんのり赤い、耐えた気に入ってる耐えたはなんかはるちゃんの口癖で映ったはい、選手の方が戻ってまいりました。よし、まずじゃあ、はい、グリーンさんからですか、ね、そうですね、グリーンさんからお願いします。はい、めっちゃ緊張してたやん。めっちゃ緊張してた、バリテーブルってたやん。やっぱりめっちゃしますね。3回目でようやくなんかちょっとちょっと、ね、ちょっと緊張感が取れた感じで、はい、うん、緊張しまくりで、はい、映像対局初めてだな、うん、緊張するよね、緊張しますね、よかった、でも、はい、最後上がってね、最後上がって耐えましたね、はい、飛ばしも、飛ばしもあったし、ちょっとひどいですね、最初もトンパツなんか、なんか勘違いして何握れないですか、あ、そうですね、何握れないですか、はい、何握れない、降りちゃった、ね、ネジルトってどういう意味ですか？あ、それは聞かなくて、聞かなくて、はい、なんか結構みんな教えてみたいな言うから、秘密？秘密で、そうなん、内緒なん、デジタルとオカルトって言ってたけど、あ、そうです、あ、合ってたんや、うん、でどっちつかずって言ってない、どっちそこまで言わない、言ったやん、言ってた、ねえ、うん、加藤さんの方もそういうことかな、そうそうそう、ひどいやつでしょ、言い方をすればいい、うん、言い方をすればいいとこもいいですよ、普通に、だってさ、結構イリーチさ、高い時売ったらさ、そうそう、うん、ずっと上がれんかってさ、はい、まあ、ちょっと我慢使った方が良かったかもしれないです、ね、いやいやいや、リーチで、うん、もうバンバンいきましょう、バンバン、はい、うん、あと天なんかもう自分も結構、あの、なんていうんですか、最下位って思ったので、うんうん、手元ならなあかんかなと思ったので、うん、はい、思い切っていきましょう、はい、ね、はい、残り3回なんで、はい、後半も頑張ってください、うん、グリーンの宣伝をお願いします。わらび、わらび市、埼玉県わらび市、わらび市、駅は、わらび駅っていうと、わらび駅、はい、わらび餅ってこと、わら全然違います、あ、違うんや、あ、そうなんです、わかんないです、うんうん、わらび、わらび駅名称かなみたいな、わらび駅から徒歩3分、はい、徒歩3分、東口、近い、はい、で、3人うち、3人うちと4人うちのお店で食いたんも、ありですね、はい、3人うちも、3人うちが食いたん、うん、それありですね、はい、ちょっと大きめのトップ狙いに行かないと、うん、そうですね、結構やっぱり214、はいはい、ちょっと、はい、エンジン全開で行きましょう、はい、大ちゃん出したいもんな、大ちゃん出したい、うん、大ちゃんにバトンつなげれるように、はいはい、頑張ってください、はい、この温泉頑張ってください、ありがとうございます、おーい、では続いては僕がんばるさんお願いします。もうゼロみたいなもんですね、マイナス2って書いてるんで、本当に、うん、これ1回戦、あの前回9組目と同じような展開です、ね、僕ですか、国士、おめでとうございました、ありがとうございます、あんなね、せっかくなんか転売してるのに2件リーチって、ね、ついてないなと思いますよねビビってます全部どうですか見てて、ちょっと下手くそやあ、そうなんですか、どの辺がどの辺がとかは僕にはわからないですけど、いやでもね、実はね、僕こう見ててね、チラチラとこっち見てるところをね、うん、見てたら、うん、結構険しい顔して見てました、あ、確かに険しい顔してたもうドキドキしてましたね、 あ、緊張しながら、そう、大車輪振るんちゃうかなと、あ、やめてくださいって、もう神様に、うん、してた、神様にお祈り、でも国士もね、決めてね、はい、借金返しましたね、いや、はい、そうですね、はい、ちょうど今マイナス2ってことで、まあ、十分射程圏なんで、うん、普通にやれば、
そうですね、まあ普通名前とか2トップぐらいで、うん、全然、ね、本当に大きめのトップ取ると1回で100超えるんで、うん、はい、もう点差で言うと200とか縮まる時もありますし、まあ、普通に2トップで間に合うかなって感じですね、はいはい、お店の宣伝をもう一度お願いします。お店の宣伝ですか、場所とか何人打ちとかこう PR するとこあれば。あ、はい、ね、駐車場があるんで車で来てもいいと思うんです、ね、うん、無料なんで。場所は南海の住吉大社駅降りと5分のとこです。あれ送迎もあったんですかね。あ、そうです、送迎もありますよね。フリーのお客様ね、はい、送迎もついてるんで、はい、めっちゃいいですね。遠くは無理ですね。あ、いや、そんなに遠くじゃないんですけど、はい、駅ぐらいですか。そうですね、1駅か2駅ぐらい。すごい、はい、なんと送迎サービス、はい、最寄り駅からでしたら送迎もしていただけるということなので、うん、はい、かなり便利になってますね。はい、はい、じゃあぜひぜひ墨の上に行った際には僕がんばるさんにお願いします。はい、じゃあ後半戦も頑張ってください。ありがとうございます。はい、確かにホストクラブに見える、わかる。はい、では現状1位の、え、いや、もう3人ホストに見える。朝ピンさん以外ホストに見えた。朝ピンさん以外、はい、そう、なんか加藤さんオーナーって感じなんはい、では続いてはてっぺんさんお願いします。はい、1位でしたね。もう大車輪から決めましたね、はい、うん、あ、すごかったですね、はい、ちょっと飛びじゃなかったらかなり、ね、そうですね、はい、もうアドバンテージがあったんですけど、あの国士ですね、うん、でもあれも本当仕方ないですよね。早すぎますよね。あ、もうロンって言われた時にエッチトイみたいなノリだったんですけど、本当にそうですよ。まさかのまさかの国士で、はい、まあ、ちょっとあのね、はい、気を引き締めて、ね、はい、っていう感じでしょうね。もうスタートの気持ちで後半も、はい、頑張ります。はい、お店の、はい、宣伝をもう一度、はい、阪急茨城市駅、はい、徒歩2分にあります、うん、まあ、3人うちのお店でして、うん、まあ、レートも各種用意してますんで、ゲーム料金が、はい、まあ、とにかく安いじゃないかなと思ってますので、はい、ぜひ茨城まで、うん、お酒もたくさん、ご飯もたくさん、はい、ありますので、ね、はい、優勝したらシャンパン1本ぐらい、はい、もう、はい、え、いいですか、やった、よっしゃ、はい、はい、じゃあ後半戦がっつり応援します。お酒飲んだから僕も、はい、まあでもあんまりされる方いないです。え、嘘私だけ。あ、前やってた。そう、貸したくのお客さんとかワイワイしながらしますし、うん、まあ皆さん終わってからちょっと、まあ、そういう感じでしょうね、麻雀談義的な、確かになんかバーみたいになってますよね、はい、そうですね、うん、そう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 、はい、座れて、もうほんま、お酒もほんふやし、餃子が美味しかった、私は、はい、餃子おすすめ、はい、おすすめ、はい、はい、では後半戦も頑張ってください。はい、すごいな、大盤振る舞い、シャンパンシャンパン、いや、はい、自分で勝手に言わせてるやん言わしてる言わしてるやん、完全に、うん、いいんですよ。はい、では後半戦ね、楽しみですね。気前良さそうですね、うん、気前良さそう、はい、だからつも力がつくんですよ、あんなるほど。はい、タイムシフト特にありがとう。餃子パワーに3層積もったのは、うん、そう、餃子とシャンパン飲んで売ってるからやわ。はい、では後半戦までこの CM をね、ジャンサクさんの CM を見てお待ちください。また来てください。はい、